夜の磯で見つけた謎の生き物。こんばんは、ホヤです。今回は相模湾の夜の磯で生き物を観察します。それでは早速始めましょう。水深がまだちょっと深いかな。下げ潮の時間帯だからもう少し待ってから入ってもよかったかも。まあ、ええわ。どうやら、タツナミガイを踏んでしまっていたみたいです。ものすごい勢いで、紫汁を出して抗議しています。そんなに怒るなよ、暗闇に紛れて、堂々と出歩いている、タツナミさんサイドにも、問題あると思うよ。まるで、地雷やな。壁際のところには、ウニがたくさん出歩いていますね。ウニのトゲは、マリンブーツを簡単に貫通するくらい鋭いので、気をつけて歩かないと、痛い目に遭います。実際に私も、何度痛い目に遭ったことか。真ん中にある塊は、ナマコかな？ナマコも、夜は堂々と出歩くんやな。また、タツナミさんかいな。捕まえたろ。10センチくらいの、ありきたりのサイズやな。紫汁を出す、出水口が見えますね。特に面白いところもないので、戻しましょう。この、海藻っぽいものが、ゆらゆらしているところに、なんかおるやろか。すくってみよ。エビが2匹取れたな。足長筋エビが近そうだけど、詳しいことはわからんな。よく見たら、ウミウシっぽい何かも取れとるやんか。後でじっくり観察しよう。あの赤いやつは、何やろか。捕まえたろ。失敗。もう一回。捕まえたけど、ただのゴミやな、これ。カニの足が、ちぎれたやつやろか。捨てておこう。ウニが集まってるあたりに、なんかおらんかな。おらんな。観察ケースに水を汲もうとしたところに、ガンガゼを見つけました。ガンガゼは、ウニの中でも細長くて鋭いトゲを持っているので、かなり危険です。昼間に注意していても、トゲが刺さることがあるのに、夜にこんなに堂々と出歩かれたら、完全に地雷レベルの罠やな。ちょっと脇に、避けてもらいましょう。ガンガゼもいなくなったところで、さっき捕まえたエビを、じっくり観察しましょう。と言いたいところなのですが、カメラのトラブルなのか、エビを撮影した動画が、なぜか残っていませんでした。写真もこの1枚だけです。まあ、やっぱり足長筋エビっぽいことだけはわかりますね。狭い観察ケースの中を元気に動き回っていますね。パニック状態にも見えます。うわぁ。もう一度見てみましょう。素晴らしいジャンプで、あと少しで、観察ケースから自力で脱出するところでした。続いて、エビと一緒に捕まえた、ウミウシっぽいやつを観察します。なんやろな。撮影した現場では、黒筋雨降らしだと思っていたのですが、動画を確認すると、黒い線が見当たりません。いろいろと調べてみましたが、ブルサテッラ、オケッリゲラという、和名が付けられていない種類が近そうでしたが、やっぱり決め手にかけます。もう少し手がかりになるような画像があればよかったのですが、この画像だけでは、わからないですね。夜の磯は、暗くてよく見えないのだから、普段よりも、じっくりと多めに撮影せにゃあかんな、と、反省です。
黒っぽい、小さな粒が動いとるけど、なんやろな。捕まえたろ。捕まえたのはいいけど、こいつ、なんなんやろな。観察ケースに入れて、じっくり観察してみましょう。大きさは7ミリくらいの、極小の生き物です。我ながら、水面上からよく見つけたな、と、思います。とはいえ、観察ケースに入れてみても、よくわからない生き物であることには変わりありませんね。もう少し、拡大してみました。足の生え方から、ダンゴムシっぽい生き物のようです。海でダンゴムシといえば、グソクムシの仲間が有名ですが、あいつらは、深海に住む生き物だからなぁ。あと、フナムシもダンゴムシっぽいやつですが、あいつらは、水中に長くとどまるタイプではないしなぁ。謎は、深まるばかりです。しばらく観察していたら、急に泳ぎ始めました。激しく動いていますが、あまり安定した泳ぎではないようです。どこまで行っても、謎ばかりやな。だいぶ潮が引いてきたので、テトラポッドがたくさん設置されているところで、ガサガサしてみましょう。サザエやな。漁業権が設定されているので、持って帰ると、漁師と警察からしばかれます。戻しておこう。またサザエやな。そういえば、日本のサザエって、実は新種だったって話で盛り上がったな。今度は、なんか色々入ってきた。魚も入っているけど、多分、ヘビギンポやな。やっぱり、魚はヘビギンポでした。あと、地味に、このハミドリガイが入ってたんやな。今度は、タカラガイの仲間が入ってきました。ヘビギンポもまた入っていますね。だいぶ充実してきたので、そろそろ、観察に移りましょう。結局、ヘビギンポは3匹捕まえていました。こんなにどんくさくて、大丈夫なのでしょうか。3匹とも、ほとんど動かんな。こういう、のんびりした性格なのも、捕まりやすい原因なんやろな。それと、夜なので、半分寝ぼけていて、活動量が落ちているのかもしれないですね。今度は、このハミドリガイです。大きさは20ミリくらいなので、このハミドリガイとしては、ちょっと小さめです。こちらは、さっきのヘビギンポと違って、元気に動き回っていますね。このハミドリガイも、高い再生力を持つことや、実はウミウシの仲間ではないのではないか、といった話題で、盛り上がっているので、いろいろと、ホットな生物でもあります。今回は、このくらいにしておきましょう。今後も海の生き物動画を上げていきますので、チャンネル登録をよろしくお願いします。それではまた、どこかの海でお会いしましょう。